ようこそミノミュージックへ。ウーロンチューハイでございます。今日はですね、ガジェット紹介、レコードにまつわるガジェットで面白そうなの見つけたんで落ちりました。てれれれれれれれ、レコードランナー。レコードの上をこの車が走り、内蔵されてるスピーカーから音が出るっていう代物です。かわいくないですか。ワーゲンですよ。ワーゲンバス、ヒッピーの象徴。ポータブルプレイヤーとしても面白いのかなっていう。バンだけ持ってて、バンとこれだけあれば、ターンテーブルやらスピーカーやらアンプやらなく再生できるっていうことですよね。33rpm のみなんでシングルは聞けない。こんな感じ。英語です。レコードランナー Stops automatically at the end of the record。 レコード最後までプレイしたら止まるよ。ピッチアジャスト、ボリュームコントロールついてると。なるほどね。 New enhanced sound quality、 音良くなったよみたいな。どういうことなんでしょう。多分ワーゲンのオフィシャルですよオフィシャルプロダクト、粋なコラボ商品ですね。こんな感じでね、早速開封していきましょう。よっ。はい、質感はかなりおもちゃっぽいですけど、でこうタイヤがついててね、ここにもこうタイヤが、こっちのタイヤは飾りかな。じゃあ、あ、で電池を入れるとこがありますね。あ、これ針だ。これね、ケースを取ったら聞けるようになるってことですね。説明書とかは、あ、入ってます。可愛いステッカーがついてて、あ、日本語ですね。説明書は裏面は英語。これがボリュームノブで、ここに、オンオフスイッチとスピード調整、ハイとロースピードがあるとちょっとでもなんか物々しいこと書いてありますね。間違ったご使用方法によってレコードを傷つける恐れがありますのでご注意ください。万が一のため大切なレコードでのご使用はお控えください。なるほど。じゃあ貴重なオリジナル版とかを演奏するのは、まあ、プレイするのは良くないのかなと。まあ、どの道動画でね、他のアーティストさんの楽曲はかけることはできないので、今回は僕が何年前だ、 2,3 年前ぐらいに出したコンテスタンツのバンドの LP を使って聴いていきたいと思います。はい、ということでレコードセットしました。こっち側にね、走るみたいですね。ハントケーマー、来ます。あれ？お。おーおーおお、出てる音。かわいい。かわいい、これ。スピーカー自体？スピーカーであるプレイヤーがこう前後行ったり来たりするから、ドップラ効果みたいなのが生まれてるね。なるほどね。よっ。あーし。あー、撮るの緊張した。音程の上下があるね。あんまり安定しないですね。通常のじゃあ音源とこう差し替えて聞くっていうのをやってみましょう。音質の検証いかがだったでしょうか。お世辞にもいい音とは言えないとは思うんだけど、可愛さでかなりカバーしてるかなと思います。おもちゃみたいでね、すげえ可愛いし、これ1個でレコード版だけ持ってたら聴けるって手軽さもあるんだけど、まあ、値段がね、 Amazon で現在8000円、7980円ってことで安くはないんですよね。どうだろうね、その辺その辺加味して非常に面白い商品だったかとは思います。ハイエースバージョンも出してほしい。では次回のミュージック。